腹腹バカ腹いっぱいや。俺もう食いすぎた、眠なってきたなあ。久しぶりに食ったらうまかったな。なあ、最高やね。教育してる。こっちよ。いやいやいや、止まれてって。女の子や。止まれ。うま。なんで？女の子や。可愛かったで。うま。嘘つくなよ。うまい。ガチ。え？ガチやから。ガチ。いや初めて。やる。やるってどういうこと？やるじゃなくてその。やるってどういうこと？お前。乗せるやろ。乗せる？乗せや。え、なんか。え、こんなとこ止まってるやん。いや、もうえぐい。もうえぐいえぐいえぐい。ヒッチハイクですか？え、ガチですか？どこまで行くんですか？北の方まで行きたくて。北の方、はい、いいやん、帰り道あ、いいっすよ、乗ってきます。いや、Uターンするから。Uターンするんで、ちょっとこっち車つけるんで、ちょっと待っといてもらっていいですか？いや、結構大荷物やな。いや、ほんまに、しかも可愛いし、ちょっと待って。いい、これは来たよ。助手席に乗せるわ。あ、え、いい、いい、俺、助手席でいい。うん、ガチ。荷物も下ろしたいし、運んだから。うん、やっぱえ、とりあえず北方面行きますよ。はい、お願いします。いつもなんでヒッチハイクやろうと思ったんですか？なんか TikTok 始めようと思ってて。はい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 。でそのネタ作りみたいな感じで今取りだめしてて。うん、あ、そうなんですか。はい、僕たちもあれっすよ、今 YouTube やってるんですよ。あ、本当ですか？ああ、 TikTok でそのヒッチハイクを載せるみたいな感じですか？あ、そうです。え、どっから始めてるんですか？大阪からです。大阪？はい。で、ここまで来たんですか？結構。いや、ちょっと待って、大阪からここで何人、え、何人、3人目ぐらいですか？18人目ぐらい。18人。はい、結構じゃあ乗り換えしてるみたいな感じですか？そうですね、結構短期間勝負ですね。結構そうですね。なん、あんまりみんな遠くまで行ってくれない感じなんですか？そうですね、みんなすぐ行っちゃうんで。え、なんなんですか、遠くまで行ってくださいみたいな。じゃあ行きますよ、遠く。あの、すぐ、あの、行っちゃうんで。あ、そうです。はい、なかなか遠くまで行ってくれる。趣味とかあるんですか？趣味は旅行、旅行っていうかヒッチハイクして、うん、したりとか、あと、あつ、いろいろ集めるのが好きで。集めるのが、はい。どんなの、どんなの集めますか？なんかもういろいろ本当にいろんなものを集めます。コレクターみたいな感じですか？あ、そうですね、うん、え、それ今持ってきてたりするんですか？あ、はい、見せてください。見せてくださいよ。カバンの中入ってて。あ、そうなんですか？はい、すいません、後で見せますね。ほんますか？え、さっきの人山の中で降ろされたんですかっていうこと？あ、そうですね。いや危ないな、そのとこも。もうちょい街で降ろしてあるよな。ほんまにな、あんなところだって車通りも少なかったよ。ほんまに。もうちょっと先まで行ってくださいとか言わなかったんですか？行ったんですけど、はい、あの、やっぱり浮かれちゃいましたね。あ、浮かれちゃう。あ、そういうこと。結局なんかヒッチハイク乗りで行くけど嫌になるの？いいっすよ、全然。人少なくなるぐらいまで行ってもらえたら。え、逆に人少なくなるまで行くんですか？そうですね、人少ない方が嬉しいです。あ、そっちの方がなんていうの、動画映えするみたいな感じですか？あ、そうですね。え、あの、家族連れとか言ってたじゃないですか。はい。お子さんとかいる車とか乗るんですか？あ、乗ります。でも私あんまちっちゃい子好きじゃないんで。あ、そうなんですか？はい、そうなんですよ。え、それ見たらどうなるんですか？結構すぐカッと来ちゃうタイプなんで。ああ、イライラ隠すの必死みたいな感じですね。あ、じゃあ、え、お前できたら教えてください。はい。何の音？何の音？後ろ。何の音？めっちゃ聞こえたな。なんか来ますよ。絶対聞こえてるよ、どっかから。お前の方。ちょ待って、怖い怖い怖い。車？車の音。え、何の音？聞こえるっすよね。いや、怖いって。え、荷物な、え、荷物なんか、とか、何入ってるんですか？なんか、荷物の音から聞こえる。荷物、今まで集めてきたのと、普通に洋服とかしか入ってないです。そうっすよね、今まで集めてきたの。え、何の音やろ。
ですよ。なんか絶対動いてるっすって。一回止めてみましょうよ、それスーツケースの。絶対動いてますって。いや、ダメです。見ないでください。じゃあほんまに今見た方がいいっすよ。いやいや、あの下着類入ってるんで。いや、下着はじゃあ見ないっすけど、絶対その他になんか入ってるかもしれないんで、絶対見ないっす。いや、ダメって言ってるじゃないですか。あ、そう。怒られてもらったらいいよ。左行って。え、なんで道、こっち、合ってます？北じゃないっすよ。合ってます。人少ない方がいいんで。どういうこと人少ない人がいい。怖いって。えぐ。ほんまに。こっち、家で怖なかった。嘘。え？コップあるじゃないですか。はい。何に使うんですか？スコップ、あの、集めるときとかに、掘り返したりするんで、それで使うんですよ。どういうこと？え、ちょ、待って嘘やん。スコップ血ついてるって。ちょ、えぐい、垂れてるって血。え、なんで？え、ちょ、怖い。ほんまにスコップ、なんかしたっすか？いや、何も。え、ちょ、待って、めっちゃ怖い、それ。え、スコップに血ついてるんですけど。じゃあ、集めた時についたのかもしれないです。何集めてるんですか？ちょ、怖いです。ほんまにこれ、一回止まっていいですか？ほんまに。あ、次の、入れそうなとこ入ってもらっていいですか？ちょっとトイレ寄りたくて。あ、それは全然いいですよ。ありがとうございます。こんなところにトイレあるんですか？はい、あるんで止めてもらってもいいですか？わかりました。もうちょい先行きますね。はい、ここ止めよう、ここ止めよう。ありがとうございます。ここでいいですか？はい、大丈夫です。スコップの方、え、ほんまに血についてるもんだ。ほんまに怖いって、マジで待ってんじゃん。待っててもらわないな、失礼なんで、よかったらお二人お茶飲んで待っててください。お茶飲んでるんですか？あ、ありがとうございます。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 はい、すいません。でも全然トイレだけ待ってて。はい、はい、お茶か。でも飲めない。甘いってどういうこと？怖いで。ちょ、飲むない言うてんの。危ない。趣味危ないな、この人。スーツケースからガチのことなってんねんけど。だってさ、山の中の女の子一人おるの、普通のポツンとひっちゃいくしとって、普通の街の中じゃ危ないの。大阪からここまでの距離で絶対18人もそんな乗り継ぎせえへん。一人で生きるレベルよ、一人二人で。知らんで俺、お前が乗してんからな、ひっちゃい。は？で、何が？バリ急に眠っくる。お前これ水入ってんじゃん、睡眠薬。え？ちょ、お前嘘やろ、お前飲むなよ、お前。全部飲んでるし、お前ちょ待って捨てる。ちょ、お前、え？眠？いけてる？え、どういうこと？おい、おい、言うな、嘘や、言うな、言うな、ガチで、ちょ、えぐい、それは、おい、言うな、ちょっと待って、カバンの中に入った。まだ帰ってきてるよ。何これ、嘘、指やん。ちょ待って、待って、指やん。えぐい、ちょ、言うだ。あれ、はい、寝てない。何ですか？水飲まなかったんだ。え、水飲みましたよ。見ちゃったんだ。え、待って、それ、どういうことですか？それ何やってんの？集めてるもの。え、これ集めてるの？そう、集めてるの。後ろに車いるの見える？わかります。あれ仲間なんだよね。ちょ待ってください、ガチですか、ガチですか、ほんまに何してるんですか。待ってください。えぐいです、ほんまに。それはえ、何、え、どういうことですか、ほんまに。え、誰なんですか、ほんまに。あの後ろについてきてる人、仲間ってどういうことですか、ほんまに。ちょ
え、あと他スーツケースの中何入ってるんですか、マジで。子供。どういうことですか、子供入ってるって。なえでスーツケースの中に入ってるんですか。ヒッチハイクで親子連れがいた時、子供嫌いだから。ちょっと待って、何やばいって。これ後ろの人って、あれ、あの人まだついてくるんですか。あの車、うん、ずっとついてくるね。待ってくださいよ、えぐいって。ちょっと待って、あ、逃げるの。逃げると友達だけ残るよね。ちょっと待ってください、別に逃げるつもりはないです。残るなら友達は助けてあげる。僕が逃げたらどうなるんですか。まあ、友達はどうなるかわからないよね。待って、ほんまにやばい。じゃあ子供入ってるのほんまですか。うん、おい、ジャンボ！え？お前最悪やな。待ってよ、ほんまに怖いってお前マジで。で、後ろに車おるやん。誰？友達です。いざもう、俺女の人だからさ、うん、いざとお前勝てるんかなと思って、勝てるんかなと思って、マジで怖かったんでしょ。なんかサイコパスチックあって。閉めてくれる？俺が。今回のね、ジャンボのビビった姿見て怖いな、可愛いなと思った人はグッドボタン、チャンネル登録、高評価お願いします。メンバーのインスタグラム、こちらの URL に入ってるんで、また見てください。お前、俺いろいろ考えたらお前が悪いね。それ置いていくやろ、うん、な、お前やったらどうする。え、まあ、お前ちょっと悩んでたよ。俺悩まず逃げる。なんだ、悩まず逃げるやんな。絶対俺も逃げる。しかも怖すぎるもん、だって女の人。え、どこで落とすの。怖えー。